11年前、一人のアイドルがこの世を去った。岡田有希子、本名佐藤佳代。芸能界の頂点に上り詰めようとしたまさにその瞬間、彼女は自らの命を絶った。ママの選ぶドレスは似合わない年頃。歌謡大賞新人賞、レコード大賞新人賞など昭和59年度の新人賞を総なめにした。わずか2年の歌手活動で8枚のシングルレコードと6枚の LP を出している。それらは全て10万枚を超えるヒット。有希子はスターの階段を順調に上った。最後のシングルとなった「唇ネットワーク」はヒットチャート1位となり30万枚を超える大ヒット。トップアイドルの位置を確固たるものとした。まさにその瞬間。さて、59年度日本歌謡大賞の新人賞を受賞した歌手の岡田有希子さんが東京四谷のビルから飛び降り自殺しました。今日午後0時20分ごろ、歌手の岡田有希子さんが所属プロダクションがある新宿区四谷の大木戸ビル7階屋上から飛び降り、30メートル下の歩道に全身を強く打って即死しました。そんな死ぬようなことはないと思って。ベッドが来ないということで、4日までうちにいました。有希子の死は社会現象となった。彼女の後を追う若者の自殺が続く。感性の鋭い明るくだがナイーブな心を持ったアイドル。その衝撃的な死、若さが抱える虚無感、孤独、夢を叶えたシンデレラの中に若者たちは自分と同じものを見ていたのかもしれない。後追い自殺の記事は連日新聞市場をにぎわした。岡田有希子シンドローム、その数は60人を超える。茨城県日立市でまた19歳の見習い看護婦が寮の4階から飛び降りて自殺しました。先ほど久米さんが言った通り、今日少女の自殺が、さっき中1の女の子2人、それ以外にもあと2人ということで少女が4人今日自殺していると。でこのことはあまり触れない方が報道マスメディア関係で大きく報道しない方がいいんじゃないかというお電話もいただきましたし、自殺学の権威の大原健志郎先生からもやっぱり今度のマスコミのちょっとやり方に問題があるということを、言われたというふうな話をこの間お伝えしまして、今日はあえて触れなかったんですが、毎日ちょっと異常な数の自殺がありますね。明らかにこれちょっと異常な現象ですね。岡田有希子、去年18歳。彼女の死は揺れる10代の心を象徴する出来事だった。以後岡田有希子の姿はテレビ、新聞、雑誌から消える。影響の大きさを考慮した所属プロダクションが彼女の姿を封印したのである。だが彼女の姿は今も生きている。ゆっこスマイルと呼ばれた笑顔。その歌声は多くのファンの心に焼き付いたまま。この映像は関係各所の協力により11年ぶりに公開された岡田有希子の姿、そして彼女の歌声。11年ぶりによみがえる天使の笑顔。岡田有希子さん、とっても嬉しいです。どうもありがとうございます。ママの選ぶドレスは似合わない年頃。いつまでも子供だと思う。ピンクのマニキュアさえまだまだお預けない。少しずつこの胸がときめいてるのに恋したら。彼女は今故郷名古屋に眠っている。
今も焦げの絶えることがない彼女の墓。最近では彼女が亡くなった後、岡田由紀子というアイドルの生き様を知って好きになったファンも多いという。戒名遊行院釈二家宝、俗名佳代、18歳。青春の真っ只中で天国へ行った岡田由紀子へのさまざまな思いを抱いて多くのファンが手を合わせる。彼女の姿をもう一度、ファンの願いは年々高まっていった。彼女にもう一度会いたい。番組は彼女の所属プロダクションを訪ねた。社長室に今も飾られる彼女の写真。清潔感がすごくあふれてましたね。本当に素晴らしい知性を持った子だと。本当にお付き合いっていうか、会えば会うほど、一緒に話せば一緒に話すほどこう深みがあって引きつけられていくような子だったですね。この映像はその死の1年前、スイスを旅した時のもの。由紀子の生涯ただ一度のヨーロッパ、プロモーション撮影を兼ねた旅だった。小さい頃からハイジに憧れていた由紀子はこの旅にスケッチブックを持参したという。旅の間、また来たいを連呼していた。岡田由紀子は昭和42年8月22日愛知県に生まれた。大きな目が印象的な明るい少女だった反面、泣き虫、母の貴子に叱られては泣きながら外へ飛び出し、いつまでも泣いている、そんな子供だった。そんな由紀子が夢見たのは芸能界だった。絵を描くことが好き、詩を書くことが好き、歌うことが好きな少女は歌手になる、そう自分の未来を決めた。そんな思いで出たスター誕生、予選を通過した。決勝大会進出にあたって母と娘は激しくぶつかる。お母さん、まずは怒らないで読んでください。どうしてダメなんですか？今しかダメなんです。もし行ってみてはっきり落ちたら諦めます。親と子供とでは考えが違うんです。一時の気の迷いなんかじゃありません。あまりに必死な娘の頼みに母は折れた。昭和57年3月、スター誕生46回決戦大会。由紀子は全力でスローモーションを歌った。由紀子は輝いていた。その時、第一印象で由紀子に惚れ込み、由紀子をスカウトしたマネージャーがいた。でスター誕生っていう番組がありましてね、で僕がたまたまうちの桜田淳子がゲストだったもんで客席で見てたんですよ。そしたらいろんな歌手の卵っていうか合格者が出てきて歌うんですけどね、いっこちゃんが出てた時にね、もう出てきただけでね、もう胸がワクワクしてね、早く歌わないかなって、そんな感じでしたよね。可愛くて、で歌いだしたらね、声がとってもいい声だったんでね、もう他の子どうでもいいぐらい、もう佐藤佳代って名前が頭にこびりついて書いてたのを覚えてるんですけどもね。せっかく合格した高校だったが、1学期で転校、堀越学園に編入した。これはその頃の写真。名古屋から上京、所属事務所の寮に入り、本格的にデビューを目指すことになった。昭和58年夏、サンミュージックは翌年の春のデビューを目指して
岡田由紀子プロジェクトを進行させた。由紀子ちゃんね、もうポニーキャニオンの人に挨拶するのに、もう何月何日デビューも何て曲も全部もう分かってるもんか。それよりはあなたの自分はこういう女の子ですとか、自分はこういう気持ちでいますとかね、そういう話の方が向こうもね分かってくれるから分かりましたって。もうその次行ったらもう全然違うんです、挨拶が。奥様のいらっしゃる方は奥様に対する愛情の半分だけでも、恋人のいらっしゃる方は3分の1でも愛情を1個にくださいって挨拶したんですよ。そしたら宣伝の人がね、僕は女房も恋人もいないから 100% あなたにあげますっつってね、頭いい子だなっていうのがすごい印象的だった。昭和60年4月6日、由紀子は故郷名古屋でコンサートを行った。渋谷公会堂から始まった2度目の全国縦断コンサート。由紀子は故郷のステージで元気に歌った。この日の夜、由紀子は久しぶりに我が家に帰っている。入院中の母も帰り、父と2歳年上の姉も揃った久しぶりの家族団らん。その2日後、由紀子は死んだ。今年の1月9日、岡田由紀子のいわゆる月替わりの命日、揃いのスタッフジャンパーを着た一団が名古屋駅に降り立った。今も活動を続ける岡田由紀子ファンクラブのメンバーである。彼らはこうして年に何回か由紀子の墓参りを行う。墓の周りを掃除し、由紀子の好きだったものを備える。今日は星型のイヤリング。由紀子は星が好きだった。星型のものは何でも好きで集めていた。墓参りのほか、フィルムコンサート、岡田由紀子の資料収集を行っている。なぜ今も彼女が一生懸命生きてたんだという、そういう事実を知ってほしいなって。由紀子の死後出版された詩画集、その中に由紀子が描いた絵が載っている。由紀子は絵が好きだった。暇さえあれば絵を描いていた。そして今見ても驚くほど才能があった。だが由紀子の絵には一つの特徴がある。背景の色使いが暗いこと、不安を感じさせる。カンバスの中でも由紀子は何かと葛藤していたのだろうか。素晴らしい詩もたくさんあるんですよ。彼女がちょこちょこっとノートに書き記した詩なんて本当に素朴で、本当に16歳17歳の少女の気持ちがきれいな雰囲気で出てるっていうかね。この世で一番幸せなのは誰？そう鏡に向かってつぶやいたら、もちろん僕たち2人さ。その声に驚いて振り返れば、ドアのところにあなたがいた。
おまじないさ。幸せが続きますようにってね。静かに眠る由紀子の墓標の銘は、由紀子がもう一度行きたいと願ったスイス。そこで絵を描きたい、そんな願いが彫られている。もしもゆっくり休みが取れたら油絵を描きたい。ファーストビデオで行ったスイスの山々を真っ白なキャンバスに描きたい。今素顔の私に戻ってキャンバスに色を施していくとき、言いようのない安らぎを覚えるのです。芸能界に入ってからずっと書いていた日記は、死の8ヶ月前の7月20日で終わっている。初めてのミニコンサートの喜び。日記に記された最後の言葉。本当に今日は嬉しかった。一生忘れないだろう。